ラボプレゼンツ美と健康をお届けするチュラカーギレディオ、お相手は鍼灸師の川野達也です。よろしくお願いします。はい、この番組は美容鍼灸整体サロンラボーテの鍼灸師川野が美容のこと、また健康にまつわる有益な情報なんかをね、リスナーさんに発信していく番組です。またメッセージも受け付けております。疑問・質問、美と健康についての教えてほしいことなどなど、お悩みなんかもどしどしメッセージください。メッセージはインスタグラムから那覇美容鍼灸整体と検索していただくとラボーテのアカウントが見つかります。ラボーテのアカウントをフォローしていただき、 DM からメッセージをお待ちしております。はい、ということで、3月になりましたね。冬もね、終わってちょっと暖かい春が到来してきてるような感じで、まあ朝晩ね、まだ寒い日もありますけども、まあ3月に入るとね、一気にいよいよ春だなとね、思えるのではないでしょうか。さあ、年齢目3月はね、もうなんといっても受験を目前に控えている方ね、試験、ね、控えている方も多いと思いますので、この時期はね、最高潮に思うのがおそらくもう早く終わって楽になりたいってね、皆さん思ってると思います。もうラストスパートだと思うのでね、頑張ってください。心からね、応援しております。もう本当にね、そんな時期ですけれども、はい、まあ、3月だからではないですが、また、私沖縄で行きたいスポットを見つけたので、ちょっとねご紹介させていただこうと思います。美瀬の福木並木、美瀬の福木並木、これは沖縄県の本部町にある、並木道、美ら海水族館からも近いみたいですけども、はい、並木道です。もともと美瀬地区の防風林として植えられてた福木、古いものでは樹齢300年を超え、長い間人々を守ってきたそうです。で、美瀬先まで、1キロ近く、ね、続く並木道は、緑の爽やかさ、また木漏れ日の暖かさに包まれた落ち着いた空間、もう本当にずっとね、これ画像で見させてもらったんですけども、ずっと長く続くあの並木道なんですよね。で、これ実際に行った方の感想がね、入った瞬間に風がなくなって音も静かになり、入る前の空間と一気に変わった感じっていう、ね、ちょっと異空間に入ったようなね、感覚があったみたいで、すっごい気持ちのいい場所だったそうです。で、沖縄の民家、古民家だったりカフェなどもね、点在しているみたい で、道をそれると綺麗な海も見えるっていうことで、すごいちょっと気持ちよさそうな場所だなって、これもう画像ね、皆さん見たことない人、これ見てもらうとすごいね、なんていうかな、もうジブリの映画のワンシーンに出てきそうな、そんなね、すごい綺麗な並木道、これはね、ちょっとなんか散歩したいなって思いました。で、これ自体ね、漢字で福木っていうのは漢字で書くと、幸福の福に木ですね、っていうことから、幸運の木としてもパワースポットとして、人気だそうです。で、レンタサイクルだったり水牛車でじっくり、移動も可能ということで、まあ、休みの日の朝なんかね、歩くとちょっと気分も最高になるんじゃないかなって感じがして、古き良き沖縄の風景っていう感じでね、すごいちょっと行ってみたい場所だなと思って、ちょっと画像ずっと見てたんですけど、すごい本当にね、緑が綺麗で、この3月4月、この時期ね、まだ暑くないこの時期ね、すごいいいんじゃないかなと思いますね。皆さん行ってみてください。美瀬の福木並木ね、一回ちょっと検索してみて、画像を見てみてください。本当にね、すごい綺麗な並木道なんで、
はい、ということで、この時期はどうですかね、皆さんお出かけ、ね、寒さも和らいだらお出かけしやすい時期ではないでしょうか。でまた、卒業旅行なんかもね、この時期は行かれる方も多いと思うので、またね、行ってみてよかったところとか、おすすめの場所っていうのは私川野にも教えてください。はい、いろんなところでね、いろんな体験ね、これからもしていきたいなと思いますので、ぜひおすすめの場所ありましたら、ね、私も、ラジオでこうやって発信しますが、ね、私にも教えてください、ね、いろんな場所ね、やっぱ経験したいと思います。はい、それではね、またたくさんの DM、お悩みっていうのもね、いただいておりますので、またご紹介していきます。21歳女性、この時期肌荒れがひどくてほっぺたがガサガサになります。保湿もちゃんとしているのによくなりません。美容針って改善できますか、というお悩みをいただきました。はい、お答えしていきます。はい、できます。肌のバリア機能ね、肌のバリア機能の低下、これ考えられるのはバリア機能の低下だったり、また新陳代謝の乱れがあるとね、これ実は保湿を頑張ってもなかなか肌荒れって改善しないんですよ。なので当院では、美容針で、肌の中に刺激を送ってね、で新陳代謝を活発にするっていうことで、抜群に効果を与えます。またそれプラス、もちろんこれは生活習慣ももちろん関係してくるので、でどういう食事、また生活習慣、どういう、セルフケア、ね、したらいいかっていうのも指導をしっかりさせていただきます。でこれね、実は肌荒れのお悩みっていうのもすっごく季節柄、季節の変わり目ってすごく多いんですけども、皆さん肌がねツルツルになりましたっていうお声をねたくさんいただきますので、まずはねご相談、一度ご LINE、いただけるとご納得していただけるかなと思いますので、もうその人に合ったねケアっていうのをしっかりお伝えした上で、施術をねさせていただきますので、はい、肌荒れのお悩みはぜひラボーテにご相談ください。なんとかなります、大丈夫です。はい、はい、続いての質問、28歳女性、顎のラインにいつもむくみがあって写真を撮るとすごく目立って、私って顔がパンパンなんだなと感じます、どうにかなりますか、というご質問いただきました。ご質問ありがとうございます、お答えしていきます。はい、すぐ来てください。はい、すぐ来てくださいということで、ちょっとお時間ね、都合があったんで、この方実際に LINE されました。で顎フェイスラインのところにね美容針、もちろんさせていただくんですけど、プラスあることをして一気にむくみがこの方取れました。はい、そのあることね気になりますよね。あることとは、実は首の周り、鎖骨のリンパの詰まりが原因でしたね。多いんですよこれもね、やっぱりねお顔の むくみとかお顔のお悩みってお顔だけって思いがちなんですけれども、実は首の状態だったりとか、また、鎖骨周りね、デコルテ部分の、リンパのむくみっていうのがあるとね、実はお顔のむくみにすごくつながりやすいので、で実際こう私たちもお顔を施術しながらね、関連のあるところっていうのを全部見させてもらうんですけども、やっぱりねこの方鎖骨周り、こう押すとね圧痛って言って押した痛みがあったりとかっていうのはリンパの詰まりがね原因だったり、首のこり自体も相当ひどかったので、それも施術させていただきました。でラボーテでは、お顔だけでなく原因となりそうな場所っていうのをしっかりこうやってねアプローチさせていただきますので、とにかくねこういう顎のライン、フェイスラインのむくみが気になるっていう方もね、効果がね早く感じられると思います。でこの方ね、次の日顔が別人になりました、ありがとうございますということで、また来月も、ご来院されるんですけれども、はい、こういうお悩みの方非常に多いです、ね、だからお顔だけに原因があるわけではないっていうのをね一
度知っていただいて、で、もうむくみもそうですし、そうですね、もう他のお悩み全般なんですけれども、必ず生活習慣とか姿勢とかも関わってきてますので、もうそういうところもね、我々しっかり見させていただきますので、ご安心ください。はい、なんとかなります。ということで、実際ね、こうやってお喜びの声をいただくと私たちもすごく嬉しく思いますので、ぜひこういうね、お悩みの方、どんどん、メッセージください。またご相談ね、していただけると私、返答していきますのでね、悩まないで、はい、絶対ね、こうやって、そうですね、ご相談とか、また、疑問とかもね、ぶつけてもらったらいいのかなと思います。そういうね、ラジオ番組にしたいので、どんどんメッセージください。はい、それではここで1曲流していきます。
はい、続いてのコーナーに参りたいと思います。続いてのコーナーは、私川野が実際に行ってよかったお店なんかをね、ご紹介していただきます。はい、ですね、今回はロバタマサラ、ロバタマサラ、アサト 492-3、 アサト 492-3 にある、ロバタ焼きのね、美味しいお店、お刺身なんかもねたくさんありますし、またねここ石垣牛のたたきなんかも置いてて、で焼き魚とかね、締めの焼きおにぎり茶漬けまで、もうたくさんねお酒のあてもいろいろ楽しめるお店で、でカウンターがねこうそんなにこうものすごく大きなお店ではないんですけれども、もうカウンターがあって、で少しテーブル席があって、なんでしょうね、ワイワイ飲める、ワイワイ楽しめる雰囲気、もうすごく喋りやすい空間のお店っていうかな、もうあの堅苦しくなく、なんかねみんながワイワイ飲める感じのお店で、すごいねここも美味しかったし雰囲気も良かったしね、で店員さんもねすごい気さくに、はい、すごくね喋ってくれて、すごいね楽しいお店でした。ぜひね行ってみてください。ロバタマサラ、アサト 492-3、 アサト 492-3。 はい、ね、いろんなお店那覇にねありますけども、こうやってねちょっと私行ってよかったお店はどんどん紹介していきますのでね、ぜひ行ってみてください。またねこういうとこもあるよっていうね、いろんなお店私も教えていただきたいので、ぜひねメッセージでおすすめのお店なんかも教えてください。はい、ということで、また男性の方からお喜びの声いただきましたので、ちょっとねご紹介させていただきたいと思います。35歳の男性、以前から腰痛がひどくて、お尻から足にかけてだるさを感じておりました。左足がねたまにしびれる感覚もあり、仕事中も集中できない日もありました。で病院に行っても特に異常はないと言われ、その後マッサージに行ったりいろいろ試したのですが良くならず、知り合いに紹介していただきラボーテの整体を受けました。ラボーテね実際当院のね、整体を受けていただきました。で、感想、その日に左足のだるさがなくなり、腰というより、もう体全体がすごく軽くなりました。で自分が意識してなかった悪いところもズバズバ当てられた感じで、1回の施術でびっくりするぐらい良くなりました。来月もよろしくお願いします。はい、本当にねこういう嬉しい感想ありがとうございます。もう私たちもね全力でね、こう特にもう痛みとかだるさっていうのもすっごく辛いんでね、もう早く改善できるように私たちもしっかり施術させていただいております。でね、美容だけでなくてやっぱり体の不調だったりとか、こういうお悩みもねしっかり私たち見させていただいております。でやっぱりほっとくとね、こういうだるさとか痛みっていうのもほっとくとやっぱり悪化しやすくなるので、今度治りがすっごく遅くなるのでね、もうそうやって感じてる時はすぐにこうやってご相談ください、ご相談ください。もうまず DM からでも結構ですしね、もう本当にそういうお悩みっていうのをあまり抱えとかないでね、一人で抱えとかないで、もういろいろねこう病院とかこの方も行かれたそうですけれども、まあ、なかなかその良くならないなっていう時はね一度ご相談ください。もう本当にねこういう原因の場所っていうのをしっかり突き止めて施術行っておりますので、はい、でも良かったです、軽くなったって言われるのがね私たちもすごく嬉しいので、はい、ぜひねもう腰痛をね持ってる方ってもう女性も男性もすごく多いと思います。でやっぱり座り仕事だったりとか同じ姿勢をね繰り返すっていうお仕事がほとんどだと思いますので、やっぱり腰痛っていうのもすごくもう普段もうこれはもうなんていうかな、もう慢性的なねもう持病というかもうになっている方がすっごく多いと思いますので、はい、こういうお悩み腰痛だったりもう
足のしびれを感じるっていうと、もうちょっとね神経を圧迫しているのも、疑いを、ね、疑い持てますから、やっぱそうなるとなかなかね今度改善ってこう、時間がかかるようになってくるので、とにかく症状が出てたらすぐにご相談ください。ラボーテはしっかりとねそこをアプローチして改善に向かいますので、ね、向かう施術をさせていただきますので、ぜひご相談ください。はい、それではね、ちょっとまたイベントがありますので、皆さん聞いてください、聞いてください。イベントの告知をさせていただきます。はい、3月12日の火曜日11時から、パレットくもじにて、美容針無料体験会を行います。で、場所はパレットくもじの正面入り口のエレベーター前、正面入り口ですよ、間違いないでください、正面入り口のエレベーター前、分かりやすいのはモスバーガー側から入ったところ、もうあの辺の、エレベーター前って思ってもらうと一番ね分かりやすいかなと思います。で、体験会といってもね、美容針体験会といってもしっかり施術させていただきます。普段我々がしている施術っていうのを無料でしっかり受けていただきます。で、お化粧したままでも大丈夫ね、私たちに会いに来てくださいということで、こういう体験会なんでやるかっていうとね、やっぱり普段興味あるけどちょっと予約取ってまではどうだろうってこうねちょっと迷ってる方もそうですし、でまためちゃくちゃ受けてみたいのがあるんだけどもちょっと怖い、ちょっと一歩踏み出せない、ちょっと怖いな、美容針ってどんなんだろうっていうので、なかなかちょっと一歩踏み出せない方に対しても気軽にね受けていただきね、受けていただけるようにこういうね体験会っていうのを我々やってます。で、本当にね、ずっと興味ありましたっていう方多いんですよ。やっとご来院されて、でお話聞いてみるとずっと実はちょっと受けたかったんだと、興味はあったんだけども本当にずっと迷っててっていう方も多いので、そういう方もぜひこのね無料体験会イベントにぜひ来てください。お話だけでも結構です。お顔のお悩み聞いて、で、おそらくこういう状態なんでこういう施術があなたにはおそらく効果が出ると思いますっていうお話だけでもねさせていただける、させていただいたらちょっとね安心すると思いますので、はい、くもじでやってます。もう一度言いますね。イベント告知、3月12日火曜日、3月12日火曜日、午前11時からパレットくもじの、正面入り口エレベーター前で、美容針無料体験会を行っております。はい、たくさんのねお顔のお悩みだったりとか、また興味のあることとかね、疑問質問も受け付けておりますので、ぜひ私たちラボーテに会いに来てください。3月12日火曜日はパレットくもじにみんな集合ということで、はい、お待ちしておりますので、ぜひね、来てください、ね、会えたら私も嬉しく思いますので、はい、ということで、エンディングになりました。またね、3月、まだまだねこう寒い時期、ね、寒朝晩の寒暖差がねまだある時期なので、体調にはくれぐれも気をつけてください。はい、ということでね、また来週元気にお会いしましょう。バイバイ。